これ知らないと10倍遅い編集、効果音や BGM を入れて動画を作りたい。ただ、ダウンロードした素材をそのままタイムラインに追加したら、やたら音が大きくてびっくりしますよね。それもそのはず、効果音や BGM は単体で聞いてちょうどいい音量なので、音声と一緒に追加するときは音量を小さくしなくちゃいけません。でも、特に効果音は1個の動画の中で多く使うし、1個1個音量調整するのめんどくさいですよね。これ実は一発で解決できます。まず、素材をタイムラインに追加するときに、音声と効果音と BGM でトラックを分けて配置しておきます。次にトラックの先頭をクリックします。そうするとインスペクタのオーディオタブでそのトラック全体の音量を設定できます。効果音ならマイナス5、 BGM ならマイナス15あたりに設定してあげるだけで、はい簡単。スクロールする前に保存しといて。